はい、別館です、はい。今日はですね、パラリンピックが始まりました。始まりましたね。障害者のオリンピックと呼ばれるあれですけども、私ちょっと収録の関係で見られなかったんですけど、はい、意外と良かったですね。そうですね、オリンピックの開会式がちょっともうひどすぎたと思うので、あれに比べたら本当にガラッと違って、良かったですね。プロジェクションマッピングでものすごいカラフルに彩ってたんですよね。いろんな、ね、地面やね、あれが。そうなんですよ。いや、だからあの時だってオリンピックの白い床だったでしょ。そうなんです。いくらでも何かやるのかと思ったらね。だからなんか選手入場の時とかもすごくこう、なんでしょう、その選手たちにこうスポット当てるわけでもなく、で、ね、その足元がその国旗になったりとかしたんでしょ。そうですね、今回はもう国旗をわーっと動く国旗みたいな感じで彩ったりとか、選手の名前がわーっと出たりとか、相変わらずぴょんぴょんおばさんもいたっていう、あれはちょっとどうかと思いましたでもなんかオリンピック の開会式のキャストよりも半分だったそうなんですね、今回。そうしてもらいたかったね。全然その、はい、今回の方が良かったかと思いますということなんですけど、ちょっとね、今今日取り上げてみたいな、そういうことを踏まえて、アフガンの選手が今愛情隊でね、アフガニスタンの、でなんかあれでしょ、役員というか、職員が旗だけ持って選手不在の入場更新という形だったんですよね、はい。で今アフガン空港は今ねカブルね、今混乱しててなかなか選手が日本に来れないんじゃないか、一時は諦めるってことがあったらしいんですけど、なんか聞くところによれば、オーストラリア軍のオーストラリアの軍用機に乗って、今オーストラリアに出国、ね、そうするとそこからまた日本に来て可能性はあるんですよ、ね、できるかもわかんないね。今のところ、出場はできないという形のようですけど、でも本人たちは諦めてないということで、アフガニスタンから2名、女性の方はテコンドーで、初めてのアフガニスタンの女性パラリンピック選手なんですよ。いや、それはだってイスラム教だからね、基本的にはイスラムの、ね、女性っていうのはうちにいろっていう ね教えが多いから。あ、そうですか。でもそういうやっぱりまともな練習場とかもない中で、家の裏庭でこうテコンドーの練習したりとか、いいですね、そうしてきたっていう方だそうなので、だからそれこそ参加することに意義あるっていうね。そうですよね。だからそれにつけてもね、菅さんね、パフォーマンスでいいから、あのね、オーストラリアに来たアフガニスタンのお二人ね、あの私が何とかしますから、あの来て戦ってくださいと、でやったら、おお、さすが、すが、そうですよね、それやってほしいです。絶対やれないんだよね、そういう想像力ないんだよで人の喜びや悲しみは分かんないっていうのがあるからね。でもオリンピックってのは それだよね。本来でも何かを超えてね、政治やそういうしがらみを超えてみんなに参加してもらって戦いを競ってね、でしょうね、平和の祭典のようなことにはなっていますよね、なのになんでその政治の混乱によって、そうなんだ、そういう選手たちの希望とか未来とか人生がこう変えられてしまうのかっていうのはちょっとやっぱりね、だから本当にあの人の選手の競技を優先してあげたい、最高の、ね、時間と最高の場所を提供する、ね、開会式閉会式のオリンピックの汚名を注ぐためにもね、ちょっと菅さん選挙もあるんだから、総裁選もあるんだからね、そらお前方やったらよかったよね、本当ですよね、というね、その彼女、その選手のやっぱり家族や周りの友人とか、いろんな人たちもやっぱり出るだけでもやっぱ希望になったりとか、ね、励まされることってありますよね。そうなんですよ。それでもしあれあったら、日本大使館にある大きなスクリーンをね、プロジェクターみたいなのがあったら、それを置いて、それでカブル空港に設置させてもらって、タリバンと相談して、ね、それでオリンピックのね、アフガンの人たちの旗を持ってね、出場する、そういうのを見せてやるね、もうみんなね、頑張りますよ、平和を実現しましょうみたいなね、なんいろんなことできるんだけどね、本当に。いや、私ね、アフガンの選手がね、競技規則とかなんかで出られないとしても、日本に来させた方がいいと思うね。本当そうですよね。それで残念だけどもとね、参加できなかったことは残念だっていうコメントをしてもらうとかね、それだけでもいいと思いますね。はい、皆さん
我々の国は実はそういうこう、まあ、なんていうのサプライズっていうのかな、そういうことを、ね、やれたら本当のおもてなしになるんですよ。そうですよね、我々の国はおもてなしオリンピックだったんじゃないですかこれ、うん、全然おもてなしがないってね。もう、はい、というようなことで、はい、今日のあれはアフガンに、ね、選手はパラリンピックに出場できるか、こんな形でお話ししました、はい、ぜひね、本当にアフガンの人は来てもらいたいですね。そうですね、はい、というようなことで今日はとても優しいお話を、はい、ということで、はい、また来週ありがとうございました。